早ければ今週末の結果で J1 昇格が確定するアルビレックス新潟、それでもまずは明日のアウェー山形戦での勝利に向けて最終調整です。選手たちリラックスした様子にも見えます。前の試合で今シーズン初の4連勝を記録し、 J2 リーグ首位をキープするアルビ、昇格が迫る中、松橋監督がチームを引き締めます。我々が常日頃こう求めて追求し続けている、クオリティの部分、止める、蹴る、運ぶ、判断、やっぱそこをしっかりと突き詰めると、ただのリラックスでは終わらないと、やれることはしっかりやって明日のいい準備をしましょうという話をしました。今シーズンは残り4試合、明日のアウェー山形戦でアルビが勝利し、3位の岡山があさって2日の試合で引き分けか敗れた場合、アルビの昇格が確定します。昇格どうこうもちろんありますけど、とにかく山形に勝ちたいっていう、ただシンプルなその思いだけで、絶対楽な試合にはならないと思いますけど、今まで自分たちが積み上げてきた数字っていうところに自信を持って、いつも通り臨めればいいなと思います。今月およそ2ヶ月ぶりに怪我から復帰し、おととい20歳の誕生日を迎えた三戸俊介選手、7月にシーズン途中でベルギーに移籍した仲のいい本間志音選手からもメッセージが届いたといいます。復帰した時には、復帰おめでとうとか、天気めってナイスとかっていうふうには、連絡もらいました。昇格できたっていう報告を、したいですね。今シーズン4得点の若きストライカーは、昇格を目前にしても動じません。特にプレッシャーというのはあんま感じてないです。J1 すごい行きたいですし、得点だったりアシストだったりっていう結果の部分で、チーム助けたいかなと思います。7位、山形との一戦はアウェーで明日午後2時キックオフです。